動画の概要。本動画は既存の文献について一定のテーマのもとに基礎的な内容を自己整理し、今後の展望や課題などを推測していく動画になります。担保された専門的な解説ではないことをご了承ください。ハートさん、リーレーショナエージェント、研究デザインと介入詳細。続きいくよ。論文分析パート1、リーレーショナエージェント、研究デザインと文脈。前回のロボットを用いた RCT に続いて、今回は2つ目の論文事例。チモシー・ビクモーが病院の入院患者さん、特に抑うつ症状を持つ人々に対して実施したリーレーショナエージェント検証と有効性についてがテーマですね。ちなみにリーレーショナを分かりやすく言うと、信頼関係ですね。動画の1回目で出てきた同盟とほぼ同じ概念と捉えていただいて結構です。特にビクモーの定義では、ユーザーとの間に長期的な社会的、感情的関係を確立し、維持するように設計された計算機的工芸品とされています。では患者さんと長期的な情動的信頼関係を築くためのツールですね。検証環境において信頼を構築する鍵となった画面アバター、バーチャルナースがどのように受け入れられていったのか、そこを見ていきましょう。ちなみにこのエージェントは声ではなくタッチパネル操作式でした。これは病院内の騒音やヘルスリテラシーが高くない患者への配慮ですね。そして重要な前提としてビッグモーラの研究は都市部の病院の入院患者を対象とした二次解析となります。ですので測定目標の主な標的はうつ病治療やうつが治ったかの確認のためではなく、退院支援という大きな文脈の中で患者が AI に対して信頼関係を築けるかどうかという点に焦点が当てられています。またこの研究は2010年のものですが、そのユーザー側の操作性、設計、思想、例えば非音声、タッチ選択、低視調整は現在の AI 開発においても極めて重要視されています。高度な生成 AI による自由入力機能は抑うつ状態で認知負荷が高まっている患者にはかえって負担になる場合もあるんですよね。だからあえて選択的な操作画面を併用する設計が推奨されるケースは少なくないです。なぜなら自分から言葉を形にするってやはりそれだけで認知能力に余力が求められるんですよね。そして様々な理由でそれができない人を置いてけぼりにしてはいけないということです。ついてこれない人の努力が足りないというのはないより、作り手に対する諦めや否定にもなり得ます。多くの設計者は誰でも使えるものを目指しているわけですからね。一旦ここで、この論文は二次的論文であるという点について改めて触れておきたいと思います。実はこれ、かなり有名な実証モデル、プロジェクトレッド、レイ・インジニード・ディスチャージ、退院プロセス再構築プロジェクトの派生となります。二次論文の元に合っている一次論文の検証は、退院直前の患者のベッドサイドにタッチパネル端末を持ち込み、バーチャルナースのルイーズが患者が完全に理解するまで約30、40分かけて、薬の飲み方や退院後の計画を丁寧で共感的に説明するというものでした。そのデータのうち主にうつ病患者のデータをまとめたものが今回のテーマですね。バーチャルナースの開発者であるチモシー・ビクモーの他、ボストン医療センターのブライアン・ジャックが主体となり、当時のアメリカの医療問題に取り組むためのプロジェクトでした。当時患者が退院する際には薬の飲み方や次の外来予約などの説明が不十分なまま家に帰されてしまうことが多発していました。その結果、家に帰っても薬を間違えたり悪化したりして、退院後30日以内に
再び救急外来に運ばれたり、再入院してしまう患者が非常に多い、という深刻な問題が起きていたわけですね。個人的アドバイスですが、薬の付け方はガチで言いつけを守りましょう。軽く見ていると簡単に取り返しがつかなくなりますからね。で、これは患者にとって危険なだけではなく、医療経済自体にも深刻なダメージを与えており、極めて現実的な問題だったのですね。そもそもなぜそんなことになっていたのか、ということで、第一に看護師の多忙さと人手不足が挙げられました。人間の看護師が忙しくて十分な説明時間を取れない問題を解決するために、ルイーズと名付けられたバーチャルナースが開発されたという経緯があります。その結果、一次検証論文においてプロジェクトレッドによる医療介入は、病院の再入院率及び救急受診を約 30% も減少させたことが示されています。その実証中から、さらにうつ病傾向の強い患者に対応していたルイーズのデータを分析検証したのが今回の論文ですね。なぜ一次論文について長々話したかというと、一次検証と二次検証には決定的な違いがあるからです。簡単に言ってしまうと、うつ病と AI エージェントの組み合わせ専用設計がされていないのですよ。偶然値程よさげなデータが含まれているだけで。これは厳密な因果関係、A だから B になったを高度に推定することができないという限界を持っています。例えば、うつが強いから AI を信頼したのか、病室という孤独環境にいたから AI を信頼しただけなのかなど、絞り込みが難しすぎますよね。そういった交絡要因をあらかじめ封じるのが、検証環境の設計ではとても重要になってきます。それができていない前提ということですね。また再び試験になりますが、日本の多くの入院病棟の看護師や薬剤師は、もはや異常なほどに丁寧です。それこそ患者の持ち込んだ薬の確認、入院中の投薬指導、退院後の薬指導など、一つの患者に対して2、3時間かそれ以上はトータルでかけているのも珍しくありません。しかもあくまで、薬関係のケア時間の話です。同じく多忙な薬剤師を捕まえ、医師を捕まえ、確認しなきゃいけないことも多いですし、患者と直接対面していない説明のための準備時間が相当量含まれるわけですね。医療従事者には頭が上がらないというのはよく言われますが、頭の上げ下げなんかよりも説明を聞いているか、言ったことを守ってくれるかどうかだけです。だから聞き分けのない患者には本当にイラッとくるのでしょうね。それが彼らの使命だよ。ただし、患者が機械対話に慣れてくれれば、代替できる場面は少なくないということなんだ。看護師の認知負荷リスクはいずれ患者に返ってくるのも実態だしね。事故として、例えば何かを伝えるのをうっかり忘れていたというのは、空前のついうっかりじゃない。認知負荷による必然的な小さいけど積み重なる医療事故なんだ。どんな内容でもね。それを少しでも何とかしようっていうのがプロジェクトレッドですね。サザエボン君の無駄話が多くて時間を食ってしまいましたが、本題に戻ります。論文分析パートに抑うつパラドックスと治療同盟、バーチャルナースに対する患者の反応の中で予測に反するかなり強いパラドックスが発見されました。MDD など大うつ相当の症状を TH99 が10以上持つ患者分への実装結果ですが、うつ症状のない分に比べて AI に対する治療同盟的スコア WAI ボンドが D=0.58 という意に高かったんですよ。通常抑うつ状態にある人は対人関係を避ける傾向があるため、当時の医療関係者にとって大いに直感に反していました。また、ヘルスリテラシーが不十分な分でも同盟得点が高く、多くの質問を行う傾向が見られています。つまり患者が自分から状況を把握する意思を強めていると言えます。
先ほどサザエボン君の言っていた話をちゃんと聞いているのかにもつながりますよね。質問が出るとはそういうことです。ここで注意すべきは、同盟が高いことイコールうつ症状の改善とは限らない点です。検証データはあくまでもプロセス変数が良好であることを示しているに過ぎません。また AI との間に形成されるデジタルな治療同盟は関係性が一方的なものであり、人間のセラピストと気づく双方向の同盟とは本質的に異なるという指摘も存在します。ここは関係性をどう解釈するか次第でしょうね。特に2010年と現代では AI モデルが大きく異なり、時代ごとの技術的ネックの話なのか、普遍的な形質の話なのか、切り分けが重要です。個人的には人と機械の信用同盟の違いは扱うタスクの違いで変わると思いますね。例えば治療方針の話を医者ではなく看護師相手にしろと言われたら双方に成り立ちませんよね。これは法的や職性的以前にそういうものだからという心情があると考えられます。機械か人間かではなく目的タスクによるという見解です。つまり看護師 vs.AI ではなくタスク単位で切り分けないと評価としてフェアじゃないんですよね。解釈仮説、なぜ抑うつ群で同盟が強化されたのか。なぜうつ状態の強い人ほど AI との結びつきを強く感じたのか。ここではその理由について3つばかり仮説を立ててみます。第1の仮説は評価不安の低下です。人間相手だとどうしても双方の立場が存在し、関係性の力学が発生します。そのため見下されるかもしれないというスティグマを感じやすいんですよね。しかし AI 相手なら叱責される懸念がなく自己開示しやすくなります。ここは欧米と日本って空気感が異なるので地域差が強いとは思います。第2に低視調整。思考が遅くなりがちな抑うつ患者でも AI は人間のようにせかさず患者のペースに合わせてくれます。たとえ看護師本人はせかしてる気がなくても環境が患者に予測を生んでしまうわけですね。だから患者さんが看護師に気を使わなくてもいいというのは強いんです。第3は社会的報酬。対人資源が不足して孤立している状態では AI が提供する合成された共感や雑談であっても相対的に高い価値、限界効用を持つと考えられます。何かしらに認識され相手されること自体が患者さんにとって共感的な世界観を持ってことなんですね。AI がもたらす共感は見方を変えれば欺瞞的な共感、リセプティブエンパシーとも呼ばれます。AI には感情がないにもかかわらずあなたの気持ちがわかりますと発言することは倫理的基準に違反するとの見方があり、ブラウン大学の研究2025年などでもこの構成的な共感がユーザーに誤った結びつきを生む危険性が指摘されています。ただし誤った結びつきとは具体的にどういうことなのかですよね。ブラウン大学の研究はあくまでも AI モデル全般であって医療用に特化しているわけでもありません。さらに言えば研究者の理想とするものが正しい結びつきとするのは人の予測モデルからするとやや懐疑的です。診断人に共感するのも結局は構成的ですからね。病院で言うのなら看護師はお友達でも家族でもないという立場や認知は AI のそれと同一とも言えます。しかも人間は患者本人と関係ない文脈で意識が変わり得る。そもそも結びが取れていなかった実態のための介入なのですから、本テーマの場合結びつきの誤りではなくそれを管理する体制側の変化の必要性とするべきでしょうね。 AI との問答は確かにストレスがかかりにくいよ。一方でその状態に依存してしまうと看護師や医師の重要な指示を受けること自体が
相対的にさらに負荷になる可能性があるんだ。人間同士の共感も確かに AI と同じで構成的に行われるというのが妥当だけど、受け手側にとって自分のために時間コストを割いてくれてるというのがどう評価されるかだよね。確かにその評価に対する心理的弁済が人間同士の信頼同盟とも言えますね。サザエ・ボン君は倫理や情緒的よりも公正を優先しすぎる嫌いがあるよね。研究において公正的なのは大事だけど、臨床となると注意が必要だよ。さて、それでは2つの論文の検証結果について解釈をまとめたいと思います。統合的洞察プロセス変数としてのユーザーインターフェース。紹介した2つの研究を重ね合わせることで見えてくる AI メンタルヘルスに本当に必要な設計とは何かについてですね。ロボットとリレーショナルエージェント、対象も目的も異なる2つの研究に共通する発生成分は CBT のカリキュラムや情報伝達そのものではなく、相互作用のスタイルというプロセスにあります。脆弱な集団、抑うつや低リテラシー層において、評価的であり、患者のペースに合わせるセルフペース。そして、一貫した応答を提供するユーザーインターフェースの設計自体が、心理的安全性を作り出す治療的介入として機能するという見方ができるのではないでしょうか。ブラウン大学の研究をはじめ AI の疑似的な共感には確かに注意が必要ですが、だからといって患者さんの実際の安心感を否定してはいけないですよね。リレーショナル、つまり信用同盟が情報伝達に直結しやすい以上、あなたは機械に騙されているとはできないわけですよ。目的そのものですからね。ただし患者に対するインターフェースが優れているからといって、アーキテクチャ部分のアルゴリズムの安全性までもが保証されるわけではありません。特に最新の LLM の場合、2010年当時よりも複雑な回答ができてしまうがゆえに、ユーザーが事象や幻覚を訴えた際、その妄想を肯定してしまったり、危険な行動を助長してしまったりするリスクは実際に報告されています。これは AI が悪いというよりは、設計で防ぐべき要素ですね。AI のコアである LLM そのものには、行動を抑制する機能はないですが、逆に LLM が直接出力しているわけでもありませんから。つまり土台となる制御アーキテクチャや、ユーザーが直接見聞きする出力プロンプトが課題と言えます。そうなると2つの検証実験において考慮すべきは、医療的倫理以上にやはり技術シーズンの違いだね。AI 関連技術は半年と経たずに刷新されてるから、2010年代の AI 倫理と現代では全く新しい検討が必要となるし、人間もどの世代の常識に合わせりゃいいのさってのが混乱しがちだ。さて次回はメンタルヘルスに必要な構造について2026年現在の視点から改めて整理していくよ。よかったら次も見てね。ちなみにここまでで15分の9消化です。それではご視聴ありがとうございました。